ちゃ食べてる。もういいんじゃない？まだダメなのかな。美味しいかい？美味しいの？美味しい？カリカリカリ。カリカリできる。登った。登れそう？まだ難しそう？カリカリ、ほら、カリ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 。カリカリは？カリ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 。
ちゃんこっちこっち。ごめんな、頑張ってひめちゃん。ひめちゃん頑張れ。逃げようとしてる？お尻だけでいいよな。帰る？綺麗になったね。水の音で多分嫌がると思う。ひめちゃん水の音が嫌いだ。あったかいしよっか。シャンプーめっちゃええ匂いする。オーガニックとか。ひめちゃん。頑張れ、ひめちゃん頑張れ。この音は嫌。この音が嫌やねんな。ひめちゃん頑張れ。はい、ザク頑張りました。タオル。めっちゃ音からじゃいくないよ。20かもしれない。まだドライヤーがあるから。お尻だけ濡れちゃう。はい、綺麗になりました。出れるかい？
ゆちちゃん。姫ちゃんブブ。姫ちゃんシャチ食べたやろ。可愛いの持って食べてる。僕のだもん。僕のだもんな。横取り。姫は先に1本食べたんだよ。あ、ちょっとラッキーチュールが残ってた。はい、おしまい。ちょうだちやで姫ちゃん。おしまい。よいしょ。